ようこそコツアス鉄道チャンネルへ。埼玉県さいたま市の大宮駅と神奈川県横浜市の横浜駅の間を途中浦和、赤羽、上野、東京、品川、川崎などを経由して結ぶ首都圏の重要な路線系統の一つである京浜東北線。横浜駅からはさらに横浜みなとみらい地区の桜木町や関内、また中華街に近い石川町や工業地帯の新杉田などを経由し、鎌倉市の大船駅まで結ぶ根岸線と直通運転をし、根岸線は京浜東北線と一体化した運行をしています。そんな京浜東北線ですが、各駅停車の他に快速電車も走っています。快速電車は浜松町、田端間のみで通過運転を行い、日中時間帯の利用者が少ない時間帯だけ走っております。ところでこの快速電車は一見便利だとは思うかもしれませんが、この快速運転に対して存在意義があるのかと考える人もいるのが現実。それを表すかのように、京浜東北線の快速電車の通過駅はかなり少ないです。一体なぜ京浜東北線の快速電車は通過駅が少ないのでしょうか。そこで今回は京浜東北線の快速電車の通過駅が少ない理由について、設定された経緯を振り返りつつ解説・考察をしていきましょう。それでは本編へどうぞ。京浜東北線の概要。京浜東北線は東京経由で都心を南北に縦貫するように、埼玉県さいたま市の大宮駅から神奈川県横浜市の横浜駅までを結ぶ JR 東日本が運行している路線系統を指します。駅施設などにおける案内や車体の帯に使われるラインカラーはスカイブルーであり、京浜東北線を示す路線記号は女子高生とされています。大宮・横浜間の全長 59.1km に36の駅があり、主要駅だけに停車するほぼ並走する上野東京ライン系統の列車に対して、京浜東北線はその各駅停車という役割も果たしています。また京浜東北線は首都圏の JR 線では最も運転本数や保有している車両の編成数が多い路線です。南北にたくさんの住宅街を抱えるほか、中心部には東京、神田、新橋、品川などの主要なビジネス街を抱え、平日は通勤通学輸送、休日は一転して買い物やレジャーなど多様な利用客がいることも特徴です。さらに田端・田町間では並行する山手線とホームを共用しており、同一ホームでの乗り換えが可能となっています。なお一般的に日本の鉄道は路線の起点となる駅から離れていく列車を下り、その逆を上りとしており、その起点はおおむね東京駅に近い方を基準としています。しかし京浜東北線は東京駅を挟んで運転するため、大宮から大船方面へ向かう電車は南行、大船から大宮方面へ向かう電車は北行と呼んで区別します。ただし旅客案内上では原則、南行の電車は大船方面行き、北行の電車は大宮方面行きなどと表現されており、この区別の仕方は東京駅を貫通しない電車も同様です。そんな京浜東北線の快速電車は山手線と並走する区間である田端・浜松町間で快速運転を行っております。つまり京浜東北線は日中時間帯の都心部では各駅停車の山手線に対しての快速であるので、京浜東北線電車同士の追い抜きは行われません。ところで追い抜きが行われないのに、なぜ京浜東北線では快速運転をするのでしょうか。京浜東北線の快速電車が設定された経緯。京浜東北線の快速運転は国鉄の爆発から1年後、1988年3月のダイヤ改正より開始されました。この快速運転が始まった経緯ですが、田端・田町間で山手線と京浜東北線が線路を共用していたのをやめたことに始まります。もともと山手線と京浜東北線は田端・田町間で10時半頃から15時半頃まで線路を共用しており、この時間帯は京浜東北線が山手線の線路、山手線が京浜東北線の線路を走るということが多々ありました。当時の京浜東北線は日中時間帯、
都心部では5分間隔の運転でした。これは日中毎時11本での運転となっていた2010年12月から2020年3月までの期間を除くと、現在もおおむね同じ運転本数を維持する格好となっています。となると山手線も京浜東北線に合わせて5分間隔で走らないといけません。そこで問題になったのは山手線西側の巨大副都心である池袋、新宿、渋谷の存在だったのです。当時は埼京線や湘南新宿ラインといった山手線の快速運転を果たす路線系統が西側で走っておらず、京浜東北線と並走している田端、東京、品川間の東側寄りである田端、新宿、品川間の西側の利用者のために山手線を増発しました。しかし京浜東北線と山手線が線路を共有していると、京浜東北線の5分間隔の間に山手線をねじ込まなければならず、これ以上の増発が難しい状況だったのです。そこでこの時から山手線は山手線の線路で走行し、京浜東北線は京浜東北線の線路で走行するような形で分離運転を行うようにすることで増発を実現したのでした。ところで分離された京浜東北線はというと、当時は上野東京ラインがまだ開業していませんでした。そのため宇都宮線や高崎線、常磐線が上野駅までの運転、東海道線が東京駅までの運転と分断されていました。そこで郊外からの利便性を向上させようということで、上野以北及び品川以南の利用客のためと、各駅に停車している山手線との差別化を目的に快速運転を始めたのです。これ以降は昼間時間帯に限り山手線が各駅停車、京浜東北線が快速という役割を担うようになりました。京浜東北線快速電車の停車駅。ここまでざっと京浜東北線の快速電車誕生の歴史を見てきました。それではここで一回この京浜東北線快速電車の停車駅を見てみましょう。まずは埼玉県側の始発駅である大宮から見た場合の停車駅を見てみましょう。始発駅である大宮を出た後、田端までは各駅に停車します。その後は上野、秋葉原、神田、東京、浜松町と停車し、浜松町で各駅停車に種別変更。その後は田町、高輪ゲートウェイ、品川、大井町と終点まで各駅に停車をしていきます。逆側の大船から見た場合の停車駅を見ても同様で、始発駅である大船を出た後、浜松町までは各駅に停車します。その後は東京、神田、秋葉原、上野、田端と停車し、田端で各駅停車に種別変更。その後は上中里、王子、東十条、赤羽と終点まで各駅に停車をしていきます。ここまでで紹介をしていない駅、つまり通過駅は西日暮里、日暮里、鶯谷、御徒町、有楽町、新橋、たったの6つだけなのです。しかも上野、秋葉原間にある御徒町は土休日のみ快速も停車するため、土休日はたったの5駅しか通過しない上に、土休日は東京、上野間各駅停車になってしまいます。なぜこんなにも通過駅が少ないのでしょうか。京浜東北線快速電車の通過駅が少なすぎる理由は、ここまで京浜東北線快速電車の通過駅について見ていきました。それではここから通過駅が少なすぎる理由を見ていきましょう。まず京浜東北線の快速電車ですが、そもそも各駅停車の山手線に対する快速運転です。なので山手線と並走する区間だけ快速運転をしておけば良いという判断になります。そもそもとして全区間にわたって上野東京ラインが京浜東北線の快速的な役割を果たしています。それを加味したとしても田端以北は宇都宮線や高崎線が京浜東北線の快速電車的な役割を果たしていますし、品川以南は東海道線と横須賀線などがその役割を果たしています。さらに京浜東北線は川淵や王子、蒲田、鶴見など宇都宮線や高崎線、東海道線、
横須賀線などが停車しない駅に停車し、これらの路線の各駅停車の役割を果たしています。なのでこの区間でむやみに快速運転を行うことはできません。ところで、もともと京浜東北線の快速の停車駅はもっと少なかったです。大宮を出ると田端まで各駅停車で、田端の次が上野なのは現在も変わりありませんが、それ以降は終日秋葉原、東京、田町と止まって、田町から先が各駅停車でした。なぜ今のような停車駅になったのでしょうか。今度は停車駅変更の歴史を紐解いてみましょう。まずは2002年に浜松町が快速電車の停車駅になりました。これは同年に東京モノレールの株式を 70% 程度、当時 100% の株式を保有していた日立物流から JR 東日本が買収し、 JR 東日本グループの一員となったことが関係します。そもそも京浜東北線の快速電車が設定された当時、東京モノレールは羽田空港への鉄道でのアクセスで独占状態でした。しかし1998年、浜の赤い安畜省が羽田空港へ乗り入れを開始。京浜東北線だけでなく東海道線、横須賀線も乗り入れている品川を拠点に路線網を展開する浜の赤い安畜省が東京モノレールを相手に攻勢をかけていくのです。そこで2002年2月に東京モノレールを傘下にした JR 東日本は東京モノレールとの接続改善策を実施。浜松町駅では JR 東日本の山手線と京浜東北線のほか、都営浅草線、都営大江戸線の大門駅と東京モノレール羽田空港線のモノレール浜松町駅と接続しており、このうち東京モノレール羽田空港線との乗り換えを容易にするため、同年7月から京浜東北線の快速電車を浜松町に停車させたのです。これは自社系列だけで羽田空港へアクセスしてほしいという JR 東日本の気持ちがあると考えることができるでしょう。さらに2015年、上野東京ラインが開業したと同時に神田にも停車しました。加えて土休日には御徒町にも停車するようになっています。ではなぜこの2駅にも停車することになったのでしょうか。まず神田からです。神田駅近辺では2000年の東北縦貫線工事着工から周辺地域一帯では列車の騒音、振動、さらに日照権の問題もあって住民が裁判を起こすほどの問題となりました。この影響で東北縦貫線は予定されていた2009年度中の開業を断念し、2013年度へと延期に。東日本大震災などの影響もあって最終的にこの開業時期は2015年3月までずれ込んでしまい、同年3月14日に上野東京ラインとして開業しました。そして建設反対運動の見返りとして神田に京浜東北線の快速電車を停車させたということです。神田にも止めたことで京浜東北線から中央線快速電車への乗り換えが山手線、京浜東北線のホームから少し離れている東京駅よりもしやすくなり、川口や東十条、王子などから中野、吉祥寺方面へと行きやすくなりました。そして土休日に停車となった御徒町は、周辺には上野松坂屋や飴屋横丁といった都内有数の商業地があり、土休日は買い物客で大変な混雑をする事情があります。当初は京浜東北線の快速電車が通過していたため、地元商店街や台東区から通過反対の意見がありました。しかし上野東京ラインの開業によって、京浜東北線快速電車の投資利用者が減ると予測した JR 東日本もこれに応えたのか、神田駅と同様上野東京ライン建設反対に対する見返りとして停車させたのではないかと考えることができるでしょう。そして2020年、田町、品川間に山手線と京浜東北線の新駅、高輪ゲートウェイ駅が開業しました。この区間はもともと京浜東北線の快速電車が各駅に停車していた区間で、当然ながらこの高輪ゲートウェイに停車することとなりました。ところで、高輪ゲートウェイと田町に停車する最大の理由は、品川駅の構造に起因します。
まずはこちらの廃線図をご覧ください。現在は山手線が1、2番線、京浜東北線が4、5番線となっていて、同じホームで同じ方向の山手線、京浜東北線の電車に乗り換えができません。また高輪ゲートウェイ駅と品川駅改良工事以前の品川駅は、山手線と京浜東北線のホームはそれぞれ別のホームです。つまり乗り換えの利便性向上のために、当初から横浜方面は田町まで各駅停車となっていたのです。そんな京浜東北線の快速電車ですが、2001年頃から湘南新宿ラインや上野東京ラインの開通をはじめ、埼玉高速鉄道線と東京メトロ南北線、東急目黒線との相互直通運転などが始まったことなど、さいたま市方面から東京都区部を経由し横浜方面へと至る南北を結ぶ路線が増えてきたので、その存在意義が薄れてきています。今も存在意義があるのかというと、結論から言うと皆無に等しいかもしれません。これは京浜東北線と並行する大宮、大船間が2015年3月の上野東京ラインの開業によって東海道線と宇都宮線、高崎線との直通運転においても結ばれ、投資で利用する乗客はそちらを利用するケースが圧倒的に増え、反対に京浜東北線を投資で乗る人が減少したことが大きいです。そのため今の京浜東北線快速電車の存在意義は皆無に等しいかもしれないのです。今後停車駅が増減する可能性は？ところで今後通過駅が増えるのかどうかというと、上野東京ラインが開業した今、増える可能性は皆無に等しいです。逆に停車駅になりそうなのは御徒町と同じく土休日の利用客が多く、銀座に近い有楽町などが挙げられます。有楽町駅の乗車数は1日平均10万人超え、2019年度のデータを参照すると16万7748人となっています。これは田端、品川間にある山手線と京浜東北線だけの駅では、実は最多となる数値だったりするのです。また、現在通過駅となっている駅の中で、中距離列車が停車する駅が2つあります。常磐線の快速電車及び中距離列車が止まる日暮里、東海道線列車、横須賀線電車が止まる新橋の2つです。新橋は東海道線や横須賀線も乗り入れているのですが、京浜東北線の快速電車は通過してしまいます。新橋を京浜東北線の快速電車が通過する理由ですが、周辺がオフィス街のため日中利用者が少ないとのことです。しかしこの新橋は山手線、東海道線、横須賀線のほか、都営地下鉄浅草線も乗り入れている上に、お台場、有明、豊洲など臨海副都心へとアクセスできるゆりかもめの始発駅になっています。さらに京成グループが運営する東京 BRT もここ新橋から出ており、こちらもお台場、豊洲、晴海フラッグ方面へ行くことができます。ただ JR としては関連会社の東京臨海高速鉄道が運営する臨海線を利用してほしいための通過措置かもしれません。さらに日暮里は常磐線が乗り入れている他にも成田空港へ向かう京成線の乗り換え駅となっています。日暮里からスカイライナーを使えば成田空港内にある空港第2ビル駅まで最速36分で向かえます。しかし JR としては成田エクスプレスを使ってほしいのか、この駅を京浜東北線は通過しています。ただ京成線へはちょっと歩くことにはなりますが、常磐線と京成線は上野駅で乗り換えることができますので、通過しても大して問題ないかもしれません。今後京浜東北線の快速電車が廃止される可能性は？ここまで京浜東北線の快速電車について説明しましたが、この京浜東北線の快速電車はもういらないのではと思うでしょう。なので将来的には京浜東北線の快速電車が廃止されてしまう可能性はあるかもしれないと思った方、もしかしたらいらっしゃるのではないでしょうか。結論から言うと、おそらく廃止はされないと思います。その理由は JR 東日本の効率化と利益最大化が考えられるからです。
京浜東北線が山手線の並行区間で快速運転を行った場合、田端浜松町間で各駅停車が22分のところを15分と約7分所要時間を短縮することができます。これによって全区間各駅停車で運行される列車よりも1本早いダイヤで折り返しをすることが可能です。それはすなわち運用に必要な電車の編成を最低限だけ稼働させ、消費電力を削減することができ、さらには人件費の削減にもつながります。各駅停車の役割を山手線に任せてしまうことで、京浜東北線の運転を少しでも効率化できるようになるのです。COVID-19 感染症によるパンデミックの影響などによって、より効率化が求められるようになった JR 東日本をはじめとした鉄道会社。通過運転を行うことで効率化ができるのであれば、快速運転をやめる理由はないと考えられるのではないでしょうか。いかがだったでしょうか。今回の動画をご覧いただいたことによって、京浜東北線快速電車の通過駅が少なすぎる理由と、なぜ設定されていてなぜ今も走っているのかについて、もともとは山手線の増発と昼間時間帯の分離運転をきっかけにスタートしたものであり、当時都心を縦貫する路線が少なかった縦貫移動する利用者のためと、山手線との差別化のために運転され始めたこと。当初は今よりも通過駅が多かったが、東京モノレールとの乗り換え容易化で浜松町に追加停車を開始し、さらに地元住民の上野東京ライン建設反対運動をきっかけに開業と引き換えに神田へも停車を開始していること。加えて土休日には御徒町へも停車しており、結果平日は6駅、土休日は5駅しか通過運転をしていないこと。上野東京ラインが開業したことで存在意義が薄れてしまったが、今でもなぜか運転が継続されていること。その理由としては JR の効率化などの事情があると考えられることなどについて知ることができたのではないかと思います。この動画が参考になったと思った方はぜひ評価ボタン、コメントをお願いします。またコツアズ鉄道チャンネルでは鉄道など交通に関するさまざまな疑問や気になる事柄などを動画にして解説形式でまとめています。チャンネル登録をしていただくと最新の動画がいち早くご覧できますので、ぜひよろしくお願いします。それではご視聴ありがとうございました。